はい、こんにちは。スタジオリバーサイドようこそ。ギタリストの竹下達でございます。レコーディングのためにお休みをいただいたんですが、はい、もう声がガラガラになったのとですね、結果、レコーディングしたんですが、ビハインドミーという楽曲を本ちゃんでレコーディングするんですね。どうしてもコード進行が、コンビを組んでるね、加納修さんの弾くギターにマッチしないと思ったんで、変更しました。はい。それが一番大きな収穫かな。で、生まれ来る子供たちのためにも、ガラガラ声で歌わせていただいたんですが、意外と聴いてくださる方いますね。そもそも僕のボーカルにそんなに期待してないでしょう。シアミュージックのね、ボーカルの方って本当に美しい声なんですよね。で、僕はですね、恋の歌というね、557188という、バンドの、カバーを、レコーディングしたんですけど、結構難しいんですよ。カラオケ的じゃなく、その、なんていうんですかね、恋の歌っていうぐらいなんで、恋してるかな。ちょっとその、ガッと力強く歌わないと、その人間の生きていく感じみたいなのが伝わなかったんで、頑張って歌っちゃったら声がガラガラになっちゃいました。というわけで、今日はですね、音はどっちでもいいんですが、これは Em、ルートが下がります。が A メロなんですね。もうこの時点で結構ギターソロは弾きにくいと思うんです。なぜならルートがただこれはフランケンシュタインコード進行と言いまして、ローファーズがね、スカンケンシュタインという楽曲をライブやってるんですが、それも同じですね。なので、なぜそうしたかったか、説明するまではこうでいいんじゃないのと。言われたんですが、加納修さんのギターっていうのはすごく僕には真似ができないんですね。すごくパーカッシブで、それでいて一つ一つの音がすごく揃っているようでいて、全部三連なんですね。タタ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 。なので、真似しようとっても真似できないんでコンビを組んでます。真似できるぐらいならね、一人でやればいい話で、散々真似してみたんですけど、あのニュアンスは出せないですね。パカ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 っていうね。はい。で、楽曲はちなみに私が作ってます。で、B メロのところなんですが、違うなと。加納さんのパーカッシブなギターを生かすにはこっちだなと思いました。
主旋律は、となります。当初つまらないと言われたんですが、何度か聴いていただいているうちに、あれ結構いい曲かもしれないというふうにおっしゃっていただいて、ちょっとまだ音が多いんですよね。高永真寿さんの渚モデラルト、タタタタラッタ、あれで十分じゃないですか。僕はまだ音数が多いんですね。もっとこう研ぎ澄まして、音を減らしていかないと、結局音が多くなるとそれだけ一音にかけるその何だろう、真剣さみたいなのが失われていくんですね。人間はもう時間にも体力にも限りがあるんでね。で、僕はギターは何時間弾いてても大丈夫なんですが、歌はですね、やっぱり喉が弱いんで、大変申し訳ないですが、明日、レッスンの方ガラガラ声なんで出題になるかもしれないですね。はい。私ね、全部こういうバッキングするときね、歌うんですよ。自体は簡単な曲なので、セトダの中でね、今 E マイナー、D、C、D の循環コード練習していただいているんですが、結局はその次のステップとしてね、この Behind Me は単純にその人差し指を、クロマチックで下げていくだけなので、意外とこそれができてしまうと弾けてしまうんですね。で、自分の作った楽曲ですし、E マイナー D C っていうのは本当に星の数ほどあるコード進行なので、どういうメロディーをつけるかっていうのがその人のセンスになるんですね。なのでぜひ私のコード進行を使っていただいて結構ですので、自分でメロディーを作ってみてください。意外と難しいんですよね。ギターお上手な方ほどパラリルパラリルで始まるんですけど、そう始まられても、あこんにちは竹澤ですって言ってる感じで、全然その自己紹介になってないですね。はい、はじめまして、こんにちは竹下敦ですと自己紹介された方がなんとなくいいですよね。最初に早口な人って大体自信がない人ですね。はい。ギターはですね、自信ないな。まあ普通の人よりは弾けますけど、アルディメオラ、アラン・ホールズワース、
箱出るしや、加納さんには勝てないもんな。チャーさんと小手さんとかまた違う世界の人なんで、こう勝ち負けの問題じゃないですね。でアラン・ホールズワースは実は近いところにいるんですよね。これ、あの中指、薬指が届かない方、これでもいいわけですはボッシング悩むと思います。変な響きになっちゃうと思うんですけど、それでも全然 OK ですね。もうアラン・ホールズワースなんか最初から最後まで意味不明の響きなんで、で徐々にその必要のない音っていうのを省いていけばいいと思います。最初はあのこれ奇妙だなって音も入れちゃっていいと思います。でとにかく数やることと、あといろいろ試してみることなんで、もう全部の10本の指を使ってね、なんかこう自分で考える。確かに、レッスンさせていただきますが、やはりね、自分で考える生徒さんというのは進歩も早いですし、私たちを教えさせていただいてますが、やはり自分で、何か物事をね、工夫する生徒さんというのはすごく進歩が早いです。はい、というわけで、現在私はこちらでございます。横浜にございます志波塾横浜校でエレキギターとアコースティックギターの講師をさせていただいております。5月じゃか、もう6月か。6月は梅雨なので、雨がね、降るとギタリスト鬱なんですよね。というわけで、なるべく晴れの予報の日に、予約を入れてくだされば、親切丁寧にお教えさせていただきます。相当理屈っぽいですけど、はい、でも優しいです、はい、というわけで、ギタリストの竹下敦也をお送りいたしました。 See you next time です。